때는 바야흐로 패전 후 경제 성장기에 접어든 50년대 일본. 여기 옛 연인의 집을 찾는 남자가 보입니다. 다행히 잘 찾은 듯 보이는데 집안엔 웬 장년의 남자가 있어 버리죠. ごめんください。 문이 열리고 어색한 정적이 흐르고야 마는데 그리고 잠시 후 早かったね。 집에 온 토모코에게 장년의 남자인 신고가 좀 전에 일을 전하는데요. 来たよ、今日。誰？木下君さ、すぐに分かったよ。 별일 아닌 듯 쿨하게 구는 신고. いいじゃない、昔のことよ。すぐに帰ったんだよ。 그리고 토모코 역시 ねえ。ん？おいしい？ 만만치 않은 쿨한 모습을 보이는데 영화 여름의 끝 시작합니다. おかえりなさい。 귀가한 신고에게 토모코는 그만. 何が？聞いたのよ。栄光なんて広告や誰も知らないんだから。りょうたさんよ。 옛 남자인 요타의 이야기를 시작하는데 あの年になって今更やり直そうだなんて土台無理な話よ。彼、いくつになった？さあね、おじさんよ。まだできる。あっちで頑張ってればよかったのよ。今度、文芸者の丸目君と会う。書くの。うん。 작가인 신고는 치피를 준비하기에 이르죠. 欲しくない。 그리고 그날 저녁 月曜日には戻る。風邪ひいちゃ嫌よ。君もな。 토모코는 바로 감기에 걸려버리고 날짜에 맞춰 신고가 돌아왔는데 バカなのってんでしょ。そうだな。 그렇게 토모코를 챙기는 신고. 嫌よ。ほら、 하지만 이내 또다시 떠나야 한다 말하죠. 金を聞かなきゃならないんだ。6日には来る。行っちゃうの。ただの風邪だ。寝てりゃ治る。 사실 신고는 가정이 있는 유부남이었으니 두 사람은 무려 8년간 이런 관계를 이어온 것인데요. はい、相沢でございます。もしもし、りょうたです。ご無沙汰していました。 옛 남자의 전화에 웃음을 멈추지 못하는 토모코. 先月こっちへ出てきたんです。の間はお会いできなくて残念だったな。また 급기야 그녀는 今からいらっしゃらない？私病気なの。重いの。 꼬시기에 이르죠. ねえ、来てちょうだいお見舞いに。ちょっとでいいの。だってもうずっと会っていないんだから。 이건기회하해버리는 요타. ごめんください。 빛의 속도로 토모코를 찾게 되니 来たよ。 토모코는 아주 그냥 좋아 죽죠. 그리고 돌아온 신고는 목 같은 상황을 간파하지만 그저 모른 척을 시전하는데 来たの。来るって言ったから、よくなったね。シンが病人をほったらかして帰るからいいことしてやった。りょうたくんに会ってやった。呼んだの。だってつまんなかったんだもん。一人でなんか寝てらんないわ。楽しかったかい？ええ、とっても。 쿨한 척은 했지만 기분이 좋지 못한 신고입니다. 虫の6本の足、それぞれの足が規則正しく並んでいる。どこへ行ってしまったのだろう。病気のようなあの匂い。 야속한 시간은 흘러 신고는 또 다시 본가로 가야만 하는데 ねえ、どっかで食べてかない？またすぐに来るんだ。 8년을 반복한 일이지만 오늘은 혼자이고 싶지 않은 토모코는 呼び出しちゃったの悪くない？いや、ここ近いから。 결국 료타를 불러내기에 이르죠. 何？小杉さんと飲む時もこんな風に出すの。そうね、してあげんじゃなくてもらってんだわ。あの人、できるだけ私に何もさせまいとするの。変な人だ。奥さんにあなたのことも認めさせたんだから。ずっとなんだろ8年よ。長いわね。家でもあっちでもさ。あの人奥さんの前でもそうなの。きっと優しいさ。でもそんなの愛じゃない。ヒューマニティだよ。自分は傷つきたくないんだ。昔子持ちの女に言われたんです。付き合っていたの？その人と。 주로 유부초밥에 끌린다는 요타인데요. 잠시 후 헤어질 시간이 찾아오는데 じゃあまた。りょうた！ 토모코의 부름에 인해 몸을 돌리는 요타. 그리곤 이내 과거를 회상해버리죠. 때는 바야흐로 10여 년 전. 佐山さん、ご無沙汰しました。僕も先生に呼ばれたんです。 토모코가 남편이 성을 쓰던 유부초밥 시절 こちらが佐山君のサイ君ですか？どうぞよろしく。木下のやつが言うんですよ。佐山君にはもったいないご婦人だって。惚れとるんですな。 두 사람은 그만 눈이 맞아버린 것인데요. はい、おしまい。ありがとう。桃太鼓でございます。よろしくお願いします。桃太鼓でございます。桃太鼓で。そのままで。 그대로 불륜관계가 돼 버린 것이죠. 신고가 돌아온 토모코의 シ 집에선 ンは行くの？汗はかいてないんだ。嫌な人。 그렇게 혼자 목욕탕에 가던 토모코는
오랜만에 느낀 익숙함을 그만 잊지 못하는 지경에 이르러서는 誰？ 결국 다시 료타를 찾는 지경에까지 이르고야 마죠. 그리고 그 시각 신고는 료타와 끝내 밤을 보내버린 토모코인데요. 저런 게 사랑인지 알고 싶지는 않으나 신고의 꿈을 꿔버리고는 그렇게 잠이 깨자마자 쫓기듯 귀가를 서두르는 토모코입니다. 行くの？泊まっていけばいい。 그리고 비정상 중 그나마 정상에 가까운 료타는 결국 続かないさ、こんなこと。あの人に内緒で続けられると思う。 감정이 터져버리기에 이르죠. 返事ぐらいしたらどうだ。うるさいわよ、いい年してあれもこれもなんて言わないで。いじめったらしいのよ。そんな言い方するの？勝手にしろ。 토모코는 그저 하고 싶은 거 다 해버리는 여자였으니 료타와 눈이 맞아버린 토모코. 世田谷あたりにいい物件が出るそうだ。行きたくありません。冬にはみんなで東京だ。お父ちゃん。 어린 딸마저 나몰라라 하며 끝내 ごめんなさい、好きな人がいるんです。 험한 것의 면모를 보이기에 이르죠. 誰だ。そいつの名前を言え。亮太さん。 그리고 결국 귓방망이를 맞기에 이르는데 もう何かあったのか。私が悪いんです。 남편과 아이를 버린 그녀는 女のくせして。 험한 것 그 잡채였으니 好きなのよ。だって好きなのよ。 하지만 남편과 딸까지 버린 욕정도 그리 오래가진 못했죠. どうした。 그리고 또 한 번 험한 짓을 하려는데 亮太がどんなご飯食べているのかと思って。シンはいつまでこんなままでいさせる気。 토모코의 험한 저울질이 시작되고 본처와 첩 둘 다 내 거라는 신고는 끝내 료타를 찾게 되죠. 君の声が聞きたくなってね。どうだろう。今夜飲みに出ないか。 그렇게 토모코를 사이에 둔 채 급기야 구몬동서의 길을 걷기에 이르러버리죠. 先生は？まだかかるみたいなの。昨べから先生とこっちに泊まり込みだ。朝7時に着くって言うだろ。そんな早く来られたもんじゃないよ。そっか。おかしな話だ。留守の間中何度も先生に呼び出されてね、一緒によく飲んだよ。それであっちはどうだった？変な感じよ。ずっと寂しいんだもの。長かったな。俺もたまらなくなると先生を呼び出していたよ。 불량식품에 자꾸만 손이 가듯 도무지 멈추지 못하는 료타인데요. どこにあるの？어머、喉乾いちゃった。分かった。行ってくる。 두 남자를 상대하는 그녀는 아주 그냥 落ち着かないの。わがままなんだ。君は嫌になるね。あっちに届けんでしょ。 때가 되면 본처에게 돌아가는 신고를 챙기는 그녀는 気配りは忘れていないのよ。買ってやったもんを着せてあちらさんへ返すようなことだって絶対にないんだから。 방금 몸의 대화를 끝낸 후 신고에 대해 말하고선 嫉妬はないの？もう恋はないんだもの。じゃあ何があるの？ 료타를 자극하기에 이르는데 愛してんのね。 멘탈이 쿠쿠다스에 이르러버린 료타는 결국 二人の男に迎えられて、あなたは幸せそうな顔してさっさと先生と引き上げる。あの日銀座に出てあなたたちと別れた後、俺がどこでどう過ごしたかなんて考えたことないんだ。 폭발해버리고 말죠. 聞けよ。どなんないでよ。あなたを待って待って、あげく仲良く見送って節だらで身柄でだらしがないよ。よーくわかったわ。それが愛だわ。だらしがないものよ。あんたなんかに何がわかるっていうの？じゃあなぜ向こうは別れようとしないんだ。私が望まないからよ。シンと私にはね、あんたの知らない生きてきた時間ってもんがあんの。じゃあ俺のことはなんだ。浮気か浮気かなんだ言え。言わせないでよ。憐憫よ。出るよ。相沢です。いや、亮太君だ。 더 사랑하는 쪽이 언제나 약자가 되듯이 嫌だ。俺も旦那はおかしいんだ。捨てないって言ってくれ。 구걸하기에 이르는 료타. 傷つけたっていいんだ。酔ってんのね。切るわ。 하지만 어림도 없죠. 相当なヒステリーだな。彼もいよいよ会社も怪しいって泣いていたよ。あの人。 지금인 일을 외치며 신고는 견제를 시작해버리는데 ほっとけばいい。おかしなやつだ。人のものばかり欲しがる。いつだったか得意げに言っていたよ。前の女房だって飲み屋で見つけた女で、旦那も子供もいたんだって。くだらない。ごめんください。あら、マリちゃん。こんにちは。いらっしゃい。今日は先生いないの？そう。うわー、きっ
汚いんだ。この間の本どこ置いたの先生。ここを触っていい？ええ。よいしょ。はい。마리짱이 돌아간 후 토모코는 본처의 편지를 보게 되죠. ハボちゃん、無事帰って行きました。よろしくって。帰りにこの前のケーキ買ってきてください。席はいかが？慎吾様、ユキ。 불편해진 토모코는 또다시 료타를 찾기에 이르죠. めちゃめちゃしてて気色が悪いの。そんな女の何がいいのよね。死んだわよ。ああ、いやらしい。帰ってくれないか。あの時は酔ってたんだ。当たり前じゃないか、その手紙。あっちは夫婦だ。もう嫌なんだ。嫌って？帰らないなら俺が出る。どこ？一緒行こう。 료타를 이용해 욕구를 채우던 그녀는 손절이라는 바람직한 결과를 당하기에 이르고 완전히 돌아버렸는지 신고의 조강지처를 찾아 나서기에 이르는데 ごめんください。ここいらで小杉さんってお宅ご存知ありません？仕立て屋か何かをやってらっしゃる。あ、陽子ちゃん家だ。 겨우겨우 신고의 집에 도착한 토모코 그리고 그녀를 본 신고는 그만 사색이 되어버립니다. どうした？誰もいない。上がりなさい。今朝から東京に行ってるんだ。迷ってここ2度も通ったのに1時間以上も歩いたのに 그렇게 안주인 없는 집에 들어앉아 보니 이내 자신의 위치를 새삼 깨닫게 되는데 トイレ出ましょうよ。 행여 소문이 날까 초상권 사수의 진심인 신고에게 토모코는 말하죠. シンはあの人たちと別れることってできないんでしょ？よせ。あの人に今日聞きたかったの。だってあなた優しいからそんなのできないのよ。ごめんなさい。私亮太とずっとごめんなさい。惚れてるのか。わからない。どうしたらいいかわからない。旅行にでも行ってくるといい。気分が変わる。何もかもダメなのよ。どうにかしてよ。すまん。こんなのもういいや。あさってにはそっちに行く。私が来たことあの人に伝えてよ。わかった。絶対よ。 며칠 후 다시 돌아온 신고에게 あの人なんて？あの仕事やるよ。今日出版社へ行ったんだ。明日から取材に出る。エロ剣豪の小説だ。なんでよ。やらないって言ったじゃない。そういうの一番嫌ってたじゃない。金にはなる。そんなの嘘よ。 예술가로서의 신고를 사랑했던 그녀는 실망을 숨기지 못하죠. 미친 놈처럼 웃어제끼는 신고. 작품의 주인공에게 몰입해보려 하지만 한물간 글쟁이로 전락한 채 애견을 시전하기에 이르죠. 두 사람의 첫 만남은 이랬습니다. 先生？ 딸까지 버린 토모코는 결국 술집 착부 신세가 되었으니 人様のコップにお酒ついたり汚れた灰皿どっかへそんなことために捨ててきたんじゃないわよ。こんなはずじゃないんだから絵が描きたくて子供まで置いてきて。 연하남도 좋았지만 그림이 좋아 집을 나왔다는 그녀는 あのね先生のご本読ませていただきましたよ。先生はねもっともっと書くべきなんです。だって誰よりも才能がおありなんだから。 그렇게 슬럼프에 빠진 작가는 혼자 된 여자를 염색장인의 길로 이끌었던 것이죠. 그 후 8년을 함께했으나 相沢でございます。神奈川県鎌倉局945番さんよりお電話です。 그의 부인과의 잠깐의 통화로 무너져 버리는데 相沢さんのお宅でございますでしょうか。小杉です。小杉はおりませんの？小杉さんは一昨日から取材旅行の方へおいでです。それじゃあ帰ったら伝えてくれます？国の名医が入院したんですって。そっちからお見舞い買って送るよう言っといてくださいな。クッキーとかかわいいネグリジェなんかでいいわね。ねえいっそ住所も控えてくださる？うちの人少しあれなもんですから。山形市末広町246ね。あなた相沢さん？ 차분하게 신고와의 일상을 전하는 그녀로 인해 자신은 그저 두 번째임을 실감하게 되는데 真のうちに私訪ねて行ったの。それでっておしゃべりするのにわざわざ出かけたんじゃ。別れ話ができないのは8年の習慣のせい。愛なんかより習慣の方がずっと強いんだから。真にしたってそう長い習慣があるから離婚なんてできやしないのよ。卑怯な女だ。あんた
俺には分からないって言ったんだ。それが愛だって言い訳するのが愛なの。나름 성공한 염색장으로 경제적 자립은 이루었으나 그녀의 정신은 불륜으로 딸을 버렸던 그 시절에서 조금도 성장하지 못했던 것이죠. 그리고 며칠 후 그녀에게 이별 편지를 받은 신고는 흥분해버리기에 이르는데 旅になる。君も用意しろ。しろ。手紙はついた？見たから来た。亮太の愛を利用してでも別れとは何だ。やり直したいの。この家すら出て一人でやり直したいのよ。そりゃこんなままの方がずっと楽よ。でもどうにもなんないでしょ。 신고는 달라진 그녀를 느끼기에 이르죠. 死んだって分かってんだ。旅に出よう。一緒にだ。何かが変わる。行きましょう。行こうか。寝たか。あっちで僕は死ぬかもしれない。行かないか。二人で。じゃあ行ってくる。元気か。ここからなんだわ。ここで確かなものを築いてみせる。そう決めたの。一度そっちにも行ってみたいものだ。そのうちいらして。それじゃあまた。ねえ、明日小田原へ用があるの。小田原行くよ。何時だ。いらっしゃいませ。お部屋お2階になります。着きましたよ。一緒に死んでくれないか。ずっと前から死にたいんだ。嫌なんだもう。何もかも。はい。笑ってるのか。どうして奥さんに頼まないんですか？それはかわいそすぎる。あいつはいつだって一生懸命なんだ。 토모코의 실제 인물인 세토 우치자 쿠초의 자전전 소설을 원작으로 한 영화 여름의 끝 소개해드렸습니다. 인물들의 정서가 도무지 공감이 되지 않아 리뷰가 부실합니다. 그럼에도 시청해주셔서 감사합니다.